ミスター埼玉代表矢沢優希ですが、もともと兄が芸能に行って、でなんかそのずっとそれを近くで見てきて、で自分もやっぱやってみたいなっていう気持ちがすごくあったんですけど、どこかでこう自分をなんか憎むというか、自分にあまり自信が持てなかったところがあって、で26に今なってやっぱ20代こう折り返しということで、なんか自分にケリをつけるために今回応募させていただきました。料理が結構好きです。で料理の技術より包丁を研いだりするのにすごく今ハマっていて、なんかかっぱ橋とかに包丁見に行ったりだとか、包丁の研ぎ方とか、今そっちにすごい興味があります。たくさんの人を背中を押せるように頑張ります。